木戸孝允と西郷隆盛の意見対立と政官論。イントロダクション。日本の近代史における重要な出来事の一つ、明治時代の政官論。これは、その中心人物である木戸孝允と西郷隆盛の意見の対立を生んだ事柄です。この動画では、ずんだもんと四国メタンが、対話形式でこの話を解説します。明治時代の政治的な緊張とそれが日本の近代化に、どのように影響したかを詳しく見ていきましょう。木戸孝允の立場。木戸孝允ってどんな立場の人だったのだ？木戸孝允は西郷隆盛とは違って、政官論に反対していたの。彼は日本の近代化、つまり文明開化を優先すべきだと考えていたの。朝鮮を征服するよりも、国内の改革に力を注ぐべきだと彼は考えていたの。彼の視点からすれば、日本の内政を整えることが最優先事項だったのね。それに、彼は国際的な関係を慎重に考慮していて、朝鮮を無理に征服することで西洋諸国との関係が悪化することを避けたかったのよ。西郷隆盛の立場。じゃあ、西郷隆盛はどうだったのだ？西郷隆盛は木戸孝允とは反対に政官論を支持していたの。彼は日本が朝鮮を征服することで国際的な地位を向上させることができると考えていたの。彼はそう考えていたから積極的に政官を主張していたの。彼の視点からすれば日本の国際的地位を上げることこそが最優先事項だったの。でも彼はその過程で国内の不満を煽ることになって後の西南戦争の遠因になることを予見できてはいなかったのよ。政官論の結末。それで結局どっちの意見が通ったのだ？最終的には木戸孝允の意見が政府内で受け入れられて政官論は没落したの。でもこれが西郷隆盛の不満を引き起こして彼は後の西南戦争へとつながる動きを始めることになったの。これは西郷隆盛が朝鮮を征服することで日本の地位を高めるという彼の理念が叶わなかった結果だったのよ。まとめ。二人の意見対立は、日本の近代史における重要な転換点であり、その影響は今日まで続いています。これらの違いがどのようにして、日本の歴史を形成したのかを考えることは、我々が現在の日本社会を理解するために非常に有効です。我々の歴史理解を深めるために、このような過去の出来事を覚えておくことが重要です。今日の動画はここまで。最後まで見てくれてありがとうございました。このチャンネルでは日本の侍に関する情報を5分以内の短くまとめた動画を毎日投稿中。日本の歴史に興味があるならチャンネル登録や他の動画も見てみてね。